いい食べっぷり。こちらは生後5日目のエトピリカの赤ちゃん。あまり人間に慣れてしまわないように手前のぬいぐるみを母親に見立てて餌をあげているんです。モフモフしてて可愛いですよね。そしてこちらは生後1ヶ月の様子。食欲旺盛、ガツガツしますね。そうなんです、あっという間に食べてしまうんです。それでも足りなくてもっとちょうだいとおねだりするエトピリカなのでした。親子でおねだり。ここからはアクアマリーナワシロカワセミ水族館から届いた映像です。こちらの映像は松井さん大好きなカワウソさん、定期的に会いに行ってますそうなんですね、はい、ユーラシアカワウソのユキとチロル、実は親子なんです、はい、愛くるしい表情でご飯ちょうだい。角度がいいですねこんな映像撮れないですよ。もうないよ。餌がなくなったのが分かると水に帰ってしまうユーラシアカワウソなのでした衝撃の瞬間、何でしょう。超高速で泳ぐこの動物、文化さん何だか分かりますか。何ですか。尻尾ありますけど。そうなんです。魚じゃないですよね。そうなんです、カワネズミという名前の哺乳類です。ネズミ、はい、実は目がほとんど見えていないんだそうです、そうなんだ。にもかかわらず次の瞬間ガビン、一瞬にして魚を捕まえました。ヒゲなどで獲物の存在を感じる取るんだそうです。いやそれにしても衝撃の瞬間でしたね。